藻岩山ロープウェイでは藻岩山の中腹と山頂をつなぐミニケーブルカーの機械室から異音が確認されたことから今月12日から臨時休業をしていましたが、復旧作業が終了し、今日から営業を再開しました。たまたま来たら動いてたってこと、こういうみんなでタブレットでバッテリー取ろうかなと思って異音の原因は機械室の装置内部に残っていた古い潤滑剤だったことが判明しています。藻岩山の紅葉の色づきは現在4分程度で、ようやくロープウェイからの秋の彩りを楽しめそうです。